食7チャンネルでございます。今回は大阪市にあります辻川園芸さんにお邪魔しております。辻川さん、よろしくお願いします。お願いします。さて、今回のテーマなんですけど、はい、ちょっと購入するときにどういった苗を選べばいいのかとか、ちょっとその辺の見極め方みたいなのをちょっと生産者目線で教えていただければなと、はい、今年暑かったので結構お店で買って並べてるやつでもそこから傷んでるやつとかが混じってくると思うんで。なるほど。大きい店やとね、どれも別に悪いようには見えないんですけど、僕らからしたらね、まず、まあ、一般的にどっち買いますかっていう話で、はいはいはい、結構大きい方がええわと思って買うんですけど、うん、これは同じ品種ってことですか？品種一緒です。本当ですね。大きさとか全然姿が違いますね。で、多分トレイにぎっしり入れて置いてる店とかやと、うん、真ん中の方はこうなってて端っこはまだそんなに伸びてないとかあるんですけど。じゃあ売られてる段階でちょっと成長とか形が変わってきてるってことですね。そうですね、大きくなってくる。でもね、これから寒くなるんでこれぐらいやったらまだ、これもめっちゃ汚く見えるんですけど、これ掃除してあげると、あの花終わってるやつ取って。なるほど。あ、じゃあ割とこう整理してあげて、で花首長いのも取って、湿度で花首伸びてくるので、まあ、品種もあるんですけど、寒くなってくるとそんなに伸びずに咲いてくるので、これやったらすぐ植え替えるんならセーフ。このここの節間って節と節の間なんですけど、はい、ここが伸びちゃうとブサイクになってくるんです。あ、そっか、だんだん不細工になっていくってことですね。そうです。これが詰まってて、どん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 ってあると、こう葉っぱもぎっしりに見えるんですけど。なるほど。これですわ。これが徒長。ちょっと伸びきってますね。これ徒長前。あ、確かに。ここまで行くと多分植え替えても、まあ、寒いんで閉まってくるかもですけど、時間かかりますね、良くなるには。で、もうグラグラになってる。あ、え、ちょっと待ってください。はい、すごい動いてる。これはな、え、安定してないってことですか？もうそうですね、伸びて支えれなくなってるんですよね。これとかは伸びてるっぽいけどそんなグラグラしない、うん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 、これもグラングランやともう良くなりにくいんで、どうせ多分ダーって並んでるんですけど、うんうん、選ぶときにこれとこれって何もミント買うんじゃなくて、うんうんうん、あ、これグラグラしてるからやめとこうっていう。なるほどね。じゃあちゃんと安定してるやつを選ぶ、ね、ちょっとぐらいになったら大丈夫なんですよ、ね、これでもね、すごく花もいっぱい咲いてて、ついつい手が伸びそうですけど、僕らからしたらこれはもうお店には出さないんですけど。そのレベルなんですか？はい、ただ植え込み、花壇に植え込みとかだとこれぐらいの方が広がるので。なるほど。広がり早いんで、広い花壇でもバーッと植えたい人やったら、そうですね、これを選ぶ人もいるけど、例えばちょっとこの1個楽しむ寄せ植えで使うとかなると、そうです、もう伸びきっちゃってる。造園屋さんやとこれぐらいの方が、あ、ええやんええやんっていう人もいてるんですけど、実際にはじゃあもっとこの半分ぐらいで花ついてるぐらいがいいんですか？いいですね、やっぱ閉まってる方が。なるほど。そんなめちゃめちゃバチバチじゃないですけど、ただね、閉まりすぎてるのもあるんです。閉まりすぎてる。そう、この反対の同じこうトレイにザーッと同じ花並んでると思うんですけど、はい、たまにこういう、これはこれ同じなんですけど、これ同じなんですか？これもそうですね。え、これどういう状態？閉まってるっていうよりはね、いじけてるんですよ。原因でよくあるのが Y 化剤って言って、あ、はいはいはい、このフラフラを防止するためにこう成長ホルモンの薬をやるんですけど、やるとこが多いんですけど、熱すぎたりすると抑えるための、はい、Y 化剤だけじゃなくていろんな原因でこう Y 化してしまうっていうのがあるんですけど、これでももう葉っぱの大きさ自体も全く違いますもんね。そうですね。例えばこう店でケースにザーって並んでたら、はい、あんまりちっちゃいのはいかんほうがいいです。これ今2つ同じ品種ですよね。これ一緒です。でも葉っぱの大きさも全然違う、成長度合いが変わってくるので。これでいうとどちらを選べばいいんですか？こっちです。
なるほど。さっきは これとこれやったら大きそうやけど、うん、グラグラやし、そうですね、こっちちっちゃい方やけど、ちっちゃければちっちゃい方がいいんかっていうと、うん、そうじゃなくてちっちゃいやつは大きくなれへん可能性もあるので、葉っぱ見るとあんまり思ってる人少ないかもわかんないですね。葉っぱね、みんな見てないんですよ。確かにこういうの取っちゃうんですよ。これは何がダメなんですか？これブドウなんですけど。あ、ブドウっていうね。ブドウさっきこれや。健康なんこれ。これが、あー美しい。これが健康なブドウで、はい、片側が葉っぱの、あ、色がちょっと薄いの。薄いでしょ。トレイにダーって入ってて、うん、こういうのがあったらやめといた方がいいです。これの2つ比べた時に、はい、なぜ片っぽが薄くなっちゃったんですか？これはね、やっぱり暑すぎたりとかいろんな障害もあったり、土がちゃんと作った時に、生産時に土がきれいに混ざってないとかで、肥料が足りてないんです。じゃあ本当にその管理というかその段階で、はい、肥料が成長が足りてないのか吸えてないのか、入っててもこれとこれを一緒に植えたら、これはもうずっとこのままで、これはどんどん大きくなる。あとはね、これはキューティーっていうパンジーなんですけど、人気の優しくて淡い水彩画のようないい花が咲いてますよこれ何がダメと言うんですか？これ青入ってるでしょ。あ、そうですね、ちょっと紫青がかった模様ですか？これこの青じみが入ってるっていうのは根が傷んでる可能性があるんです。何かのが染み込んでなってる場合もあるし、肥料の青色の液肥とかがこう上に出てきた可能性もあるんですけど、気をつけた方がいい。同じようにこのピンクのビオラがずっと並んでる時に、たまにこういう青っぽいのが混じってたら、これも正直おしゃれに見えますけど、ほんならあ、これだけ違う色やからこれ欲しいと思ってこれ買ったりとか。あ、これがだからいわゆるシミみたいな表現で言うとあんま良くない現象なんですね。そうですね、これ小梅なんですけど、小梅ね、前回も紹介させていただいた。こっちの方がシックな色やわと思ってこっち選ぶしといてるんですよ。これも同じ品種やのに全然色合いが変わってます、ね、これが混じってて、あ、このシックな方がいいわって選ぶんですけど、根っこが傷んでる可能性があるんですよね。それは分からんな。根からやっぱり健康って出るので。なるほど。持ってみて健康なやつってと、もし不健康やったら土柔らかいんですよ、ふにゃーってなってる。はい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 。で普通の色の方はふにゃっとなってないってなると、もう間違いなく根が傷んでる。なるほど。青が入るのがだ、もともと青いのとかいてるからこういう品種かなと思って。いや思いますよね、うん、あとはもう寒くなってくるので、うんまあ、少々悪くても元気にはなってくると思うんですけど、どうせ買うんやったら、そうですね、はい、うん、いい方を選んどいた方が早いですよ、うん、苗半生っていう言葉があって、一生の半分が半生で。なるほど。この苗の状態でもこの花の一生のうちの半分は決まってるっていう。おー深い言葉ですね。なので最初の選びは結構大事なんですね、はい、ということで今回は辻川園芸さんよりお送りしました。ありがとうございました。ありがとうございました。